ぶっちぎり 127m を飛んだ高梨沙羅が、さあ2本目やってきた、テイクオフ、どこまで来るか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 、 120m 超えた付近。さあゲートバッター2段下がってからのスタートの高梨沙羅、 23m、ゲートバッターマイナス 4.4、 ケースフィクターでプラス 7.4、 どうだ、ポイント230.6ポイント。というわけで優勝はビルマジオン高梨沙羅、おめでとう。皆さん大きな拍手をお願いします。そして2位にはビッグジャンプ見せてくれました伊藤、そして第3位、ビビナンバー23、小林優香、チンタイスキークラブ。